業務スーパーの焼きそばです。今回はたこ焼き粉が残ってたのであるものぶち込んで焼いてみます。残り物の天かす、冷凍の青ネギ、たっぷり使います。さてどうなるでしょうか。いってらっしゃい。焼けたみたいです。うお。たこ焼き粉を使うとふんわりしてますね。なかなかいけます。